桜、どこにいるんだ。早く返事をしてくれ。胸がぐっと締め付けられる。嫌な予感に冷や汗が滲む。視界が真っ白になるほどの雨。まるで心もかき乱される。桜、返事してくれ。すると、道端で何か小さな影が動いたのが視界に入る。怖いよ。怖くないよ。お姉ちゃんたちが守る。俺は驚きと安堵で胸が熱くなり、一気に駆け寄った。早くこっちへ。これが、廃業寸前だった予感を大きく変えることになるなんて。この時の俺は考えもしなかった。俺は35歳。3年前から両親から引き継いで、老舗旅館、アイメモ屋の若旦那をしている。それは台風の夜の日のこと、俺は旅館の廊下で雨音に耳を澄ませていた。屋根に激しく降り注ぐ雨粒が、胸をざわつかせてきた。いつもは穏やかなこの場所が、今はなんか不安を煽ってくる。桜、どこにいるんだ。早く返事をしてくれ。俺の娘桜はまだ7歳。だけど、妙に芯が強い子だ。妻を亡くしてから、俺と二人で旅館を切り盛りしてきた。あの子なりに我慢してるんだろうな、と思うと胸が痛む。そんな桜が突然、夜の嵐の中に飛び出していった。きっかけは、妻の形見のハンカチが風に飛ばされたこと。俺が止める間もなく、桜は必死の形相で外に出たんだ。桜、危ないから戻ってこい。胸がぐっと締め付けられる。嫌な予感に冷や汗が滲む。とにかく探さないと。俺は旅館を飛び出して、激しい風に体を煽られた。視界が真っ白になるほどの雨。まるで心もかき乱される。寂しさや焦りが同時に押し寄せ、どうしようもない。だけど、桜を失うわけにはいかない。それだけは嫌だ。桜、返事してくれ。大きな声で呼び続けても、風に飲まれてしまうだけだった。時間が経つほどに、不安と恐怖が膨らんで苦しくなる。もう少しだけ探そう。そう思いかけ回った。すると、道端で何か小さな影が動いたのが視界に入る。怖いよ。怖くないよ。お姉ちゃんたちが守る。声が聞こえる。必死に目を凝らすと、桜だ。しかも、桜を包み込むように立つ子供が2人いる。俺は驚きと安堵で胸が熱くなり、一気に駆け寄った。桜、無事だったか。君たちは。そこには双子の姉妹がいた。雨に濡れ、震えている様子。姉らしき子が桜をかばってくれているみたいだった。ありがとう。桜、怖かっただろ、ごめんな。桜は唇を震わせ、でも必死に泣くのをこらえている。パパ、ごめん。ママのハンカチ、なくしたくなかったの。その姿がけなげで、切なくて、俺は何も言えなかった。双子を見ると、体はすっかり冷え切っているように見える。君たち、大丈夫、どうしてこんなところにいるんだ。私、楓、妹のみなもと一緒だったの。お家、壊れちゃったの。雨がすごくて屋根が。二人の声は小さく震え、状況の深刻さを伝えていた。すると、少し遅れて女性が息を切らせながら駆け寄る。楓、みなも、大丈夫、ごめんなさい、遅くなりました。きっとこの女性がお母さんなんだろう。彼女もずぶ濡れで、困惑と疲労が混ざった表情をしている。本当にすみません。うちの子たちがご迷惑を。俺は首を振った。むしろ助けてくれてありがたいくらいだ。あなたこそ大丈夫ですか、お怪我は。平気です。けど、もう家に戻れなくて。嫁子は恥ずかしそうに目を伏せた。こんな嵐の夜に行き場を失うなんて、
どれだけ心細いだろう。しかも双子を連れて、雨の中をさまよっていたなんて。危ないです。とにかく、うちの旅館に来てもらえませんか。でも、ご迷惑では。いいんです。子供たちも冷え切ってるし今は安全第一で。さらに雨足が強くなったようだ。急がないとまずい。早くこっちへ。嫁子は戸惑いながらも、子供たちを守るため承諾した。かくして、俺と桜、そして嫁子と双子は旅館へ向かう。激しい雨風に足を取られながらも、なんとか戻ってきた。玄関を開けると、ほっとする暖かな空気が迎えてくれる。桜も双子も、安堵の表情を浮かべているのがわかった。とにかく風呂場へ行きましょう。体を温めて服を乾かさないと。すみません、本当に。ありがとうございます。嫁子は深々と頭を下げている。申し訳なさそうな顔だ。だけど俺は、こうするしかないと思った。放っておけない。俺の性格は昔からそうだし、今更変えられないから。まずは子供たちを温めてあげてください。後で話しましょう。嫁子は楓、水面を連れ、桜も一緒に浴場へ。俺は脱衣所にあったタオルや簡単な着替えを渡してやった。しばらくして中井の千代が心配そうに顔を出す。若旦那、台風の被害はどうですか？怪我人はいないかい？大丈夫です。娘が外に出ちゃって、けど無事でした。そりゃよかった。にしても、こんな嵐は久々だねー。千代は俺が生まれた頃からずっと旅館を支えてくれている。母のような存在でもあるし、おせっかい焼きでもある。実は行き場のない親子を保護して、しばらく止めようと。あらまあ、それは大変だろうけど、若旦那らしいねー。千代は微笑んで、早速部屋を用意するよ、と動き出した。彼女の優しさに、俺も少し肩の力が抜ける気がした。風呂から上がった嫁子と双子たちは、少し血色を取り戻している。桜も髪がまだ湿っていたが、笑顔が戻り安心した。パパ、このお姉ちゃんたちすごく優しいよ。雨の中で守ってくれたの。桜が双子を指さしながら、嬉しそうに報告してくる。桜ちゃんがハンカチを探してたから、放っておけなくて。そうだよ。大切なものは守らなきゃ、って思って。その言葉に胸が熱くなる。なんて優しい子たちなんだろう。ありがとう、楓ちゃん、みなもちゃん。助かったよ。双子は照れくさそうに目をそらし、妹のみなもが笑顔を見せた。すみません、助けていただいた上に、こんな立派な旅館にまで。嫁子の声は小さいが、深い感謝と不安が混ざっているようだ。お気になさらないでください。こちらもお礼がしたかったんです。そう言いながらも、俺自身も少し緊張していた。同じ境遇ではないが、俺も妻を失い、娘を守る身だから。俺はとにかく、この親子を安心させてあげたいと思ったんだ。それが、この夜の始まりだった。嵐の中、不安ばかりが渦巻く夜に、思いがけない出会い。まだこの先どうなるかわからないけど、少しだけ希望を感じた。桜も無事で、嫁子たちも暖かい場所に落ち着ける。今はそれだけで、胸がほっとする。お部屋、用意できました。今夜はここでゆっくり休んでください。重ね重ねすみません。ありがとうございます。嫁子は何度も頭を下げ、双子もおとなしくついていく。その小さな背中が頼り投げで、なんとも切なかった。俺は自分の娘と、この双子たちを重ねてしまう。子供たちが安心して眠れるよう、早く落ち着かせてあげたい。お布団も敷いてあります。あとは何か必要なものがあったら。はい、本当に。ありがとうございます。すぐに寝かせますね。嫁子はうなずきながら、少しうつむいているようだった。
もしかしたら、遠慮や心配で気が休まらないのかもしれない。それでも、今は言葉よりも休息が大事だと判断した。だから、俺は、おやすみなさいとだけ伝えて部屋を出る。廊下に戻ると、まだ雨の音が激しく響いていた。ただ、なんとなく不思議な期待感が胸に湧いていた。翌朝、激しい雨音はやっと静まっていた。外の様子を見ると、庭の木々は折れ、瓦が割れた跡もある。まさか、ここまで甚大な被害になるなんて思わなかった。はあ、これは相当修理が必要そうだな。俺は屋根を見上げて息をついた。まだ雨漏りが続いている。昨夜は嵐の中で必死だったが、今になって問題が山積みだ。一部の客室にも水が侵入したのがわかり、気が重くなる。何より修繕費は高額だろうし、借金返済も残っている。正直、胃がキリキリ痛む思いだった。そんな中、中井の千代が慌てた顔で駆け寄ってきた。若旦那、僕の部屋、天井から水が垂れてますよ。わかりました。すぐ見に行きます。俺はバケツを片手に客室へ走る。天井のシミが見事に広がり、ポタポタと水滴が落ちていた。意地悪なくらい、俺に現実を突きつけてくる雨漏りだ。昨日よりひどい。業者を呼ばないと手に負えないな。千代は心配そうに俺を見つめ、大丈夫かい、と声をかける。だけど、俺はうまく笑えなかった。大丈夫じゃない現実。そんな時、桜の元気な声が聞こえてきた。パパ、楓ちゃんたちと遊んでもいい？廊下を見ると、桜と双子が手を取り合っている。台風の影響で学校も休みだから、ちょうど良いかもしれない。桜ちゃん、おままごとしたいね。お人形さんとかあるのかな？やれやれ。朝から元気な子供たちに、少し気持ちが和む。いいよ。でも旅館の中でな。外は危ないから。はい、ありがとうパパ。桜は嬉しそうに答え、双子も笑顔を交わす。あの嵐の夜が嘘みたいに、楽しげに走り去っていった。すると、後ろから嫁子が申し訳なさそうに近づいてきた。すみません、うちの子たち、はしゃいでばかりで。いえ、子供は元気が一番ですよ。気にしないでください。嫁子はほっとした表情を浮かべたが、すぐにまた曇る。実はアパートが、屋根が完全に崩れて、床も浸水で、もう住めなくて。昨夜の話の続きだ。改めて状況を聞くと、相当深刻らしい。修理にも数ヶ月かかると言われ、しばらく行き場がないそうだ。それなら、しばらくここにいますか、空き部屋はありますし。でも、そんな、ご迷惑ではないでしょうか。俺こそ助けられたんですから、遠慮なさらないでください。嫁子は目を伏せ、ありがとうございます、と小さくつぶやいた。正直、俺も困っている立場だけど、放り出すわけにはいかない。子供たちのことを考えれば、落ち着く場所が必要だろう。それは俺が父親としていたいほどわかっているつもりだ。嫁子はしばらく沈黙した後、決意したように顔を上げた。せめて、旅館のお仕事を手伝わせてください。その言葉に思わず驚く。確かに人手はあまり足りていない。けれど、人を雇う余裕もないのが現状だった。本当にいいんですか？大変なことばかりですよ。大変な状況はお互い様ですし、少しでもお役に立ちたいんです。その瞳はまっすぐで、俺は何か胸に来るものを感じた。こういう場面で立ち止まらずに行動できる人なんだな、と思う。俺は素直にその行為に甘えることにした。ありがとうございます。じゃあ、よろしくお願いします。嫁子は安心したように、小さく笑みを浮かべる。その横顔を見ていると、不思議と心が落ち着く気がした。しかし、俺の心に重くのしかかる問題は消えない。
旅館の借金返済期限が、あとわずかに迫っていた。さらに、この台風被害で修繕費がかさんでしまう。正直、もう限界に近い数字だった。あまりにも先行きが暗くて、胃が痛くなるばかりだ。そんな時、千代がそっと声をかけてきた。若旦那、少し休んだらどうですか？あまりに疲れてるようだよ。千代さん、正直、もうどうしていいかわからないんです。俺は廊下の隅で、小さく打ち明ける。旅館を守りたい一心で頑張ってきたが、結果が出ない。先代、つまり俺の両親が築いてきた大切な場所なのに。返済はまだ待ってもらえないのかい？銀行の担当者が、売却も選択肢だって言うんだ。千代は口を結び、黙って俺の肩を叩いてくれた。大丈夫、と言ってくれているようで、少し涙が出そうだった。それでも、今は弱音を吐いている暇はない。そう自分に言い聞かせ、気持ちを立て直そうとした。一方、子供たちは元気いっぱいだ。桜と楓、水面の三人はリビングで談笑していた。水面ちゃん、これ見て、私の折り紙。わあ、綺麗な色。あたちも作ってみたい。じゃあ、私は鶴を折ろうかな。まるで姉妹のように楽しそうで、その光景に和む。米子も少し離れたところで微笑みながら見守っていた。桜ちゃん、本当に人懐っこいですね。うちの子たちも助かります。桜は普段から活発なんですが、最近はずっと気を張ってて。そう言いながら、妻が亡くなった日々を思い出す。でも今は悲しみに浸っている場合じゃないと気持ちを切り替えた。子供たちの笑顔こそ、自分の支えになるんだと再確認する。すると、旅館の玄関をノックする音が響いた。あら、誰かしら。こんな日に。千代が出てみると、スーツ姿の男性が立っていた。嫌な予感。もしかして、銀行員の藤崎が来たのかもしれない。お忙しいところすみません。藤崎です。少しお時間よろしいですか？予想は的中。俺は胸がざわつき、すぐに応対しに行く。おはようございます、藤崎さん。こんなところまでご足労ですね。期限が近いですから、状況を確認させていただきたくて。彼は厳しい表情のまま、手帳を取り出している。正直、返済はまだ目処が立っていません。台風被害が重くて。そうですか。しかし、こちらとしても期限を延ばすのは厳しい。冷たい言葉に胸がチクリとするが、銀行も仕事だから仕方ない。売却という選択肢は考えられませんか？このままですと破綻しかねない。その言葉に血の気が引く。売りたくない、この旅館だけは。絶対に売りません。先代から続く大切な場所なんです。気持ちはわかります。しかし、感情だけでは乗り越えられません。俺は苛立ちをこらえながら、きつく唇を噛んだ。そうしていると、奥から子供の笑い声が聞こえてくる。桜と双子の明るい声が、妙に切なく感じた。失礼ですが、あちらの子供たちは、分け合って、しばらく泊まってもらってるんです。そうですか。とにかく期限はもうすぐです。こちらも譲れません。藤崎はそう言い残し、手帳を閉じて帰ろうとする。あと少しだけ猶予をもらえませんか。なんとかしますから。検討します。しかし期待はしないでください。ドアが閉まる音が旅館内に響き、重苦しい空気だけが残った。米子が心配そうにこちらを伺っているのを感じる。すみません、大きな声出してしまって。気にしないでください。何か、大変そうですね。借金があるんですか？米子の言葉に、俺は少し言いよどんだが、
正直に話すことにした。両親から受け継いだ旅館なんですがここ数年赤字続きで、融資を受けて改装しようとしていたら、この台風被害でさらに、米子は神妙な面持ちで聞いてくれていた。そうだったんですね。私、何も知らずに甘えてしまって。気にしないでください。あなたたちのせいではないです。彼女は肩を落とし、もっと力になりたいのに、とつぶやいた。本当は弱音を吐きたいけど、米子を不安にさせたくない。そう思って笑顔を作り、大丈夫、と言いそうになった。でも、どうしても声が震えそうで、俺は言葉を飲み込む。そうこうしているうちに、千代が子供たちを連れてやってきた。米子さん、台所の手伝い、お願いしてもいいかい？もちろんです。すぐ行きますね。米子は双子に、少し待っててね、と声をかけて台所へ向かった。後に残った子供たちは、俺を見上げて不思議そうな顔。なんだか悲しそう。困ってるなら、私たちも手伝うよ。幼いながらに気遣ってくれる双子に胸が熱くなる。パパ、大丈夫、私、何かできることある？俺は子供たちを見回し、笑顔で頭を撫でる。ありがとう。気持ちだけで十分だよ。その言葉に三人は少し安心したようだった。子供たちはまた遊びの続きに戻っていく。賑やかな声が旅館に響くと、どうしようもなく切なくなる。でも、同時にこの空間が温かく感じられて、不思議な気持ちだ。あの嵐の夜に出会わなければ、今この光景はなかったかもしれない。米子と双子、そして桜が一緒に笑っている姿は、まるで家族みたい。俺はその光景を見つめながら、胸がざわつくのを感じていた。そんなところへ千代がひょいと顔を出し、にやりと笑う。若旦那、いい雰囲気じゃないかい。家族が増えたみたいだね。やめてくれよ、そんなからかわないで。だけど、千代の言葉に否定しきれない気持ちがあるのも事実。米子の存在が、なぜこんなに気になるんだろう。俺は一旦頭を振り、現実に目を向ける。今は旅館をなんとか立て直さなきゃいけない。そのためにも修繕費をどう工面するか、借金返済をどう乗り切るか。あまりに難題ばかりで、息苦しくなりそうだ。それでも、子供たちの笑い声が俺の心を支えている気がする。米子のまっすぐな瞳も、俺に小さな勇気を与えてくれる。こんな状況でも、まだ諦めたくないと思えた。負けるわけにはいかない。ここは俺の、大切な家なんだ。俺はもう一度、気合を入れるように息を吐いた。借金の壁は大きい。でも、まだやれることはあるはずだ。この旅館と、みんなの笑顔を絶対に守りたい。そう強く心に決めながら、台風一過の青空を見上げた。2日後の早朝、曇天の空がまた雨を呼んできた。俺は屋根の修繕を少しずつ進めようと、業者に声をかけていた。しかし、思ったより費用がかかるという見積もりが上がってくる。借金返済期限も迫る中、ギリギリの経営状態に気が重い。でも、動かないわけにはいかない。これ以上放置できないから。少しでも直しておかないと、お客さんを呼べない。そんなことをつぶやきながら、業者のトラックを見送った。米子と双子、桜は千代と一緒に掃除をしてくれている。旅館の廊下に子供たちの明るい声が響き、少しだけ救われる。若旦那、こっちは終わったよ。あとは大広間だけだね。助かります。すみませんが、お願いします。千代は頼もしくうなずき、米子にあれこれ教えながら廊下を進んでいく。俺はふと空を見上げる。灰色の雲が不気味に広がっていた。まさか、またあんな激しい雨が降るなんて思っていなかった。夕方になり、風が強まり始める。胸騒ぎがする。すると、
冷たい雫が屋根を叩き始め、激しさを増していった。これは、まずいぞ。たちまち豪雨に変わり、せっかく修繕しかけた屋根が悲鳴を上げる。激しい音が旅館を揺らすようで、不安が押し寄せてくる。子供たちが怖がっていないか気になり、慌てて大広間へ向かった。そこには嫁子と双子、桜髪を寄せ合って窓の外を見つめていた。パパ、またこんなに降ってきた。怖いよ。大丈夫、大丈夫だから。ここは安全だ。前の時より強いかも。うち、もう壊れちゃったから、怖い。二人は震えながら、嫁子の腕にしがみついている。すると、パキッという嫌な音が廊下の方から聞こえてきた。恐る恐る見に行くと、天井に亀裂が入り始めている。嘘だろ。これは本格的に崩れそうだ。急いでバケツを用意し、雨漏りを受け止めようとするが、水量が多くて追いつかない。若旦那、客室の天井も落ちかけていますよ。ジヨの声が響き、頭が真っ白になる。使用不能になる部屋が増えれば、経営はさらに追い込まれる。また業者に依頼しなくてはならないが、資金などほとんど残っていない。くそ、どうすればいいんだ。必死に水をかき出しながら、心が折れそうになる。嫁子も双子も、申し訳ない、と何度も頭を下げていた。ごめんなさい。私たちが居座ってるせいで、余計に負担を。違います。あなたたちのせいじゃない。少し強い口調になってしまい、嫁子はハッとした顔をする。俺は慌てて言葉を続けた。本当に、違います。こればかりは天才だから、仕方ないんです。嫁子はそれでも眉を曇らせ、口を閉じてしまう。子供たちも落ち着かない様子だ。俺だって不安でたまらない。けど、気丈に振る舞うしかない。大人が取り乱したら、子供たちはもっと心配になるだろう。やがて雨が落ち着いた頃には、屋根が大きく破損し、使用不能の客室は倍近くに増えていた。もう背筋が冷たくなる。これでどうやって経営を立て直すのか。しかし、嘆いていても前には進めない。とりあえず、明日また業者を呼んで見積もりを取ります。若旦那、今のお金で足りるんですかい？ジヨの問いに、俺は何も言えずうつむいてしまった。嫁子は不安そうに見つめながら、子供たちの手を握る。翌日、再度業者に見積もりを出してもらうと、想像以上の金額だった。借金返済と重なり、完全に手詰まりだ。頭の中で計算しても、足りないものは足りない。一体どうする？融資を追加するなんて絶対に無理だろう。俺は食堂のテーブルに突っ伏して、頭を抱える。そんな俺を見かねてか、ジヨが静かに近づいてきた。こんな時こそ、誰かの力を借りればいいんじゃないかい？誰かの力って、具体的にどういう？例えば、募金とか、今の時代、ネットがあるだろ。クラウド、なんとかってのもあるんだろ。クラウドファンディングか。考えたこともなかったけど、確かに可能性はあるかもしれない。だが、アイメモヤの知名度は限りなくローカルだ。クラウドファンディングなんて、誰も支援してくれないと思う。まあ、やってみないとわからないさ。せっかく若旦那が守りたい場所なんだから。ジヨの言葉は不思議と心に響く。やらないよりはマシなのか。そこへ嫁子が意を決したようにやってきた。私も手伝いたいです。SNS なんか詳しくないけど、必死に頑張ります。その瞳は熱意に満ちている。俺は少しだけ勇気をもらった気がした。ありがとうございます。クラファン、試してみるか。子供たちも興味津々で、桜は瞳を輝かせた。私、
動画撮って何か言えばいいの。旅館が大好きって伝える。私もお手伝いしたい。私も絵を描けるよ。思わずクスッと笑ってしまう。子供たちの純粋さは心をほぐしてくれる。俺はパソコンを開き、早速クラウドファンディングのサイトを調べる。旅館再建のためのプロジェクトを立ち上げ、支援してもらう形。でも、成功するかどうかは全くわからない。それでも、何かにすがるしかなかった。嫁子はスマホを持ち、SNS で発信してみますね、とつぶやく。私の知り合いは少ないけど、少しでも広めたい。双子と桜が、旅館を守りたい、と元気に話す動画を撮ったり、楓が描いたイラストを写真にしたり、あれこれ試行錯誤。すると、地元の人たちが少しずつシェアしてくれ始めた。台風被災の旅館を応援しよう、という文言とともに拡散される。やがて地元メディアが小さくも取り上げてくれ、支援額が少しずつ増えた。それを見ていると、まるで奇跡が起きているようで胸が熱くなる。本当に、みんな見てくれてるんだな。嫁子も、嬉しいですね。と小さく微笑む。その笑顔を見て、俺は何とも言えない感情に包まれた。こうして人の温かさを感じる瞬間が、どれだけ尊いか。でも、まだ目標額にはほど遠い。借金返済もあるし。何より修繕費用は膨大だ。気を抜けない状況に変わりはない。それでも、少し光が見え始めた気がして、諦めなくてよかったと思う。そんなある日、SNS の動画が突然バズり始めた。原因は地元の人気インフルエンサーが拡散してくれたらしい。子供たちが泣きながら旅館を守りたいと言っている、と話題になる。コメント欄には温かいメッセージや、支援しました、の声が続々。画面上の支援金額がぐんぐん伸びていく様子に、胸が震える。すごい。まさかこんなことになるなんて。子供たちも画面を見て大喜びで、やったー、とはしゃいでいた。本当に、信じられないですね。これが SNS の力。嫁子は少し涙目で画面を見つめている。俺も喉の奥が熱くなった。こんな奇跡があるんだと実感する。すると、中井の千代がドタドタと慌てて入ってきた。若旦那、大変、銀行の藤崎さんがまた来てるよ。一瞬、嫌な予感が走る。もしかして返済を迫りに来たのか。だが、今はクラファンが盛り上がっている最中。少しでも猶予をくれれば助かるかもしれない。わかりました。応接室に通してください。俺は深呼吸して、藤崎が待つ部屋へ向かった。ドアを開けると、彼はいつも通りのスーツ姿で座っている。けれど、前回よりも険しさが和らいだ表情をしていた。先日は失礼しました。急に押しかける形になって。いえ、構いません。返済の件でしょうか。少し身構えながら、俺は藤崎の顔を伺う。正直、すぐに返済計画を進めていただきたいのは変わりません。ですが、少し話を聞かせてもらえますか。藤崎の口調が以前と違う。何かが変化したのだろうか。はい、今クラウドファンディングで修繕費を募ってます。おかげさまで支援が増えてきて、返済のめども立ちそうなんです。俺は画面を見せながら説明すると、藤崎は静かに頷いた。実は、あの動画を拝見しました。子供たちの思いに心を打たれまして。まさか藤崎が動画を見ていたとは思わず、驚く。子供の頃、僕もここに家族で泊まったことがあるんです。その時の思い出が急に蘇ってきて、とても楽しかったんですよ。そう言いながら、藤崎は遠い目をしている。かつてここで過ごした温かな記憶があるのだろう。
アイメモヤを守りたいという気持ちは、よくわかりました。上の者にも掛け合ってみます。何か柔軟に対応できるかもしれません。その言葉に息を飲む。もしかして、少し猶予をくれるのか。本当ですか。ありがとうございます。ただし、絶対というわけではありません。まだ調整が必要です。それでも、大きな前進だ。藤崎はそのまま軽く頭を下げて帰っていく。部屋を出た後、俺は思わずソファにへたり込んだ。子供の頃の思い出があるという藤崎の言葉が印象的だった。アイメモヤが、誰かの大切な記憶になっているなんて嬉しい。それこそ、この予感を守る理由の一つになると思う。あともう一押し。クラファンで目標額を達成して、返済猶予を勝ち取りたい。そしてこの場所をみんなで守り抜きたいと、改めて強く感じる。俺が応接室を出ると、米子と千代が待ち構えていた。どうだったい？嫌な顔されたんじゃないかい？いや、むしろ協力的になってくれるかもしれない。よかった。本当によかったです。米子の瞳が潤んで見えて、俺も胸が熱くなる。一方で、まだ気は抜けない。目標額に達しなければ意味がない。それでも、周りの人たちの優しさと、子供たちの頑張りが支えだ。もう少し、あと少し踏ん張れば、光が見えるはず。そう思いながら、俺は米子と目が合い、自然と微笑み合った。その瞬間、俺はこの人ともっと一緒にいたいと思ったんだ。何がきっかけかはわからない。ただ、そう思えた。嵐がもたらした出会いと、苦境を乗り越えようとする仲間たち。家族のように支え合う姿に、俺は希望を感じている。だからこそ、この困難を絶対に乗り越えてみせる。アイメモヤを守り、みんなで笑顔になりたいと強く願っていた。クラウドファンディングが始まってから、いくつかの山を越えた。俺たちは必死に動画を作り、SNS で呼びかけ続けた。双子や桜も一生懸命で、とにかく全員で同じ目標を見据えた。すると、まるで奇跡のように支援が集まり始める。地元の商店街や常連のお客さんも協力してくれて、本当に感謝しかない。数日後、画面に映し出された支援総額が目標を突破した。最初は目を疑ったが、すぐにみんなで大声を上げて喜んだ。やった。ついに目標達成だ。本当に。米子は双子を抱きしめ、桜も手を叩いて大喜びしている。よかった。本当によかった。ありがとうございます。その言葉に、俺の目尻から涙がこぼれてしまう。こんなに嬉しい涙は久しぶりだ。胸がいっぱいになる。中井の千代も、子供たちと一緒に歓声を上げている。若旦那、やったじゃないかい。この予感はまだまだ大丈夫だよ。千代の力強い言葉に、俺もうなずき返した。やがて銀行員の藤崎が訪れ、朗報を伝えてくれる。上司に掛け合った結果、返済計画を延長できることになりました。本当ですか。ありがとうございます、本当に。藤崎は少し照れたように目を伏せる。子供たちの姿を見て、うちの上も心が動いたみたいです。やはり子供の力はすごい。純粋な思いが大人を突き動かすんだと思う。こうして旅館の存続が見えてきた。今なら修繕費も支払える。業者に依頼して、大きく傷んだ屋根や客室を直してもらえるのだ。俺は安堵と喜びが混ざった感情の中、強く拳を握った。支援してくれた人々の期待に応えるため、絶対にいい旅館に再生させたい。子供たちも笑い合い、米子は胸をなで下ろしている。パパ、これでもう大丈夫なんだよね。旅館、守れるんだよね。ああ、守れる。みんなが助けてくれたおかげだよ。桜の瞳がキラキラしていて、双子も嬉しそうに手を繋いでいる。よかった。
本当に嬉しい。これからも一緒に頑張ろうね。すると、無邪気な笑みを浮かべた桜が、何気なく言った。ねえ、一輝と嫁子さん、結婚したらいいのに。一瞬、場が静まり返る。嫁子も俺も顔が赤くなった。私もそう思う。家族になれば、もっと楽しいよ。みんなでずっと一緒にいたい。子供たちの無邪気な声に、嫁子は恥ずかしそうにうつむく。もう、子供たちったら、恥ずかしいこと言わないの。千代は、ほほうと楽しそうに笑っている。いいじゃないかい、幸せになれるならね。俺はどぎまぎしながら、嫁子と顔を合わせられない。だけど、その言葉に全く否定できない自分がいる。それは、俺の心がすでに嫁子を求めている証拠だった。夜になり、修繕準備で忙しかった一日が終わる。子供たちは疲れて先に部屋で休んでいる。俺は一人、庭に出て空を見上げていた。満天の星空が広がり、あの嵐が嘘のように静かだ。そんな時、嫁子がそっと近寄ってきて声をかける。少しお話、いいですか？もちろん、どうぞ。二人で縁側に腰を下ろす。虫の音が心地よく響いてきた。今まで本当にありがとうございました。私たち、救われました。その言葉に、俺はかぶりを振る。いや、俺の方こそ、あなたがいてくれたから頑張れたんです。少し鼓動が早まる。言いたいことが山ほどある。もし嫁子さんがいなかったら、途中で心が折れていたかもしれません。嫁子は目を伏せ、唇をぎゅっと結んでいる。俺、あなたと双子、それに桜が一緒にいる光景を見てると、まるで家族みたいだ、って思うんです。とても暖かくて。その瞬間、嫁子が小さく息を飲んだのがわかった。だから、ずっとそばにいてほしい。これからも一緒にここを守ってほしい。震える声だった。感情が溢れて、胸がいっぱいになる。一輝さん、私も同じ気持ちです。あなたがいたから諦めなかった。双子も、桜ちゃんも、この場所も、みんな大切で。嫁子の目に涙が浮かぶ。俺も思わず目頭が熱くなった。私でよければ、一緒に家族になりたい。子供たちも、そう望んでる。その言葉が嬉しくて、目がかすむ。俺は思わず嫁子の手を握り、気持ちをぶつけた。ありがとう。本当に、ありがとう。これからよろしくお願いします。嫁子もうなずき、二人して涙をこぼしながら微笑み合う。こうして俺たちは正式に結婚を約束した。嵐の夜に出会った親子と俺たちの人生が繋がるなんて奇跡だろう。しかし、それこそが運命というものなのかもしれない。そうして俺たちは新しい一歩を踏み出したんだ。それから数週間後、アイメモヤはリニューアルオープンの日を迎えた。修繕の終わった屋根と客室は、昔の風情を残しつつも綺麗に生まれ変わる。地元の人たちやクラファンで支援してくれた方々が訪れ、昔の賑わいが戻った。玄関には、嫁子と双子、桜と俺が並んでお迎えをしている。千代や他のスタッフも笑顔だ。久しぶりに活気が溢れる光景だった。俺は胸が熱くなりながら、深く頭を下げて感謝を伝える。皆様のおかげで、こうして再会できました。本当にありがとうございます。大きな拍手が起こり、子供たちは嬉しそうに手を振っている。嫁子も双子も、桜も、みんな幸せそうで胸がいっぱいだ。台風の夜、あの日の出会いがこんな奇跡を運んでくれるとは思わなかった。運命は本当にわからないものだなと、改めて感じている。支援してくれたお客さんたちが、おめでとう、と言葉をかけてくれる。藤崎も来てくれて、頑張りましたね、と穏やかに笑っていた。俺は胸を張り、
これからも旅館を守っていくと誓う。そして、米子や桜、双子と共に、新しい家族の形を作っていきたい。それが俺の、これからの生きる意味になるんだと思う。桜と双子を見やると、彼女たちは笑顔で手を繋いでいた。ママと呼ばれる米子も、幸せそうに微笑んでいる。ああ、こんな光景を守るためなら、どんな苦労も耐えられる。俺はそう思いながら、心の中でそっと感謝した。人生の大切なものは、きっと困難の先にある。あの台風の嵐が、俺たちを家族にしてくれたんだと今は感じる。だから、これからもこの旅館を大事に育てながら、みんなで笑い合いたい。そうやって穏やかで温かな日々を築き上げることが、俺の幸せだ。だからこそ、ずっとこの場所で歩んでいく。この幸せが続くよう、これからもずっと俺は家族を大切にして守っていきたいと思う。